のアイドル、かすみんだよ。大阪しずくです。天王寺りなです。三船しおり子です。今日は虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会1年生がハマってるビューティーを紹介します。私たちは今ビューティーを追求しています。生徒会の初期をやってる宇月さんとさつきさんから教えてもらったヨガがきっかけ。はい、お二人にレッスンをしてもらっているんです。みんなでヨガをやる動画も後で撮影予定なんですけど、今日はみんなでビューティーショッピングするところを見てください。だって今日はずっと楽しみにしてたリップの発売日だから。かわいい、たくさんあって迷っちゃうね。あなたの色に変わります。これ何色になるの？自分の唇の水分量で色が変わるみたいですね。ってことはカスミンだけの色になるってこと？わー、欲しい。今日はオレンジリップを買いに来たんじゃないの？あ、そうだった。カスミンいつもは可愛いピンクとかなんだけど、オレンジもいいなと思って。いつも元気なカスミちゃんにぴったり。そうですね、試してみたらいかがですか？しおくんも一緒に試そうよ。私ですか？いえ、私にお化粧はまだ早いのではないかと。そういうこと言われるとお化粧してあげたくなっちゃうな。しおりこちゃん、しずくちゃんのお化粧はたまにすごい。舞台メイクをすることが多いからね。私、かすみさんと一緒に試します。こちらの一番薄いピンクを。どうでしょうか？ああ、いいじゃん、しおくん。かすみほどじゃないけど、かわいい。うんうん、似合ってる。りなちゃんモード、わわわん。すっごく素敵だよ、しおりこさん。ありがとうございます。いいお買い物もできちゃいました。いい匂いのフェイスパック、使うの楽しみ。カスミン、リップだけのつもりだったのにいろいろ買っちゃったよ。私、カスミさんとお揃いのリップが買えて嬉しいです。しおこ、またお揃いの買おうね。はい。うん、それまでに難しいポーズできるよう頑張る。カラスのポーズですね。あれは難関です。まあまあ、それは後で考えればいいじゃん。ファミレスに来たってことはカスミンとリナコのオリジナルジュースでしょう。私、紅茶系がいいな。任せて。しずこ、食べ過ぎじゃない？カスミンたちビューティーを極めてるのに。あ、そうかな。カニクリームコロッケにチーズカレードリアって。だって選べないんだもん。カスミさんのチキンステーキセットだってエビフライとポテトついてるじゃない。カスミ、エビフライは絶対食べたいんだもん。あとポテトも。お二人とも、お野菜もちゃんと取った方がいいですよ。ポテトは野菜だし。確かにそれはそうですが。
リナさん、もういいんですか？うん、お腹いっぱい。みんな、よかったら食べて。BLT サンド、まだ残ってるよ。あ、お野菜だから私もらおうかな。カスミンも。いいよ。はい、どうぞ。リナさんは、もう少し食べた方がいいですよ。このレンコンのつくね、シャキシャキして美味しいんです。一口だけどうですか？優しい味がする。ありがとう、リナちゃんボード、ペコリン。このキュウリと塩昆布のお漬物もさっぱりしますよ。はい、ばっかりずるい。カスミンにも。じゃあカスミさんはカニクリームコロッケだよ。はい、あー